かの者の剣となれ。かの者たちを癒したまえ。
高みを目指して励みます。この場は引こう。覚えておれ。あれ、私今まで何をやっていたのかしら。大丈夫だ。ニコリスの術によって操られていただけだ。かの者たちを癒した